はいどうも、ビバです。皆さん前回公開しましたテトラじょうろできれいメダカ鉢のレビュー動画見ていただけたでしょうか。この商品は水を足すだけで底の汚れを押し流すとても画期的なメダカ鉢になってるんですけど、ちょっと物足りないなと感じた方もいらっしゃるかもしれません。というのも鉢の底に溜まった水をオーバーフローさせて鉢の外に出すシステムなんですけど、これがなかなか思ったように汚れを排出することができませんでした。それの解決策として鉢の中の水をかき混ぜて汚れを中央に集めると排出しやすくなるっていうのを紹介したんですけど、中にメダカがいた場合とか低床を敷いていた場合、もしくは植物とかを植え込んでいた場合はなかなかかき混ぜることはできません。今回はそのあたりのバージョンアップを狙ってこの鉢をカスタマイズしていきたいと思います。鉢の中に渦状の水流を作りたい。まず思い浮かぶのが水中ポンプを設置して鉢の中に流れを作る。そうするとこの丸い鉢の形も相まって渦状の水流は生まれやすいと思います。そこでどんな水中ポンプを使おうかと悩んでいたところ、あることに気づきました。前回も紹介した通り、この底面すのこ直径は8センチです。そしてアクアリウム用品には同じく8センチの商品があります。それがこちらピコロカです。なんとこの底面ベースが直径8センチ。この2つが実は全く同じサイズです。しかも都合のいいことに厚さもほぼ同じ。こうなってくるとピコロカ使わないわけにはいかないですね。というわけでピコロカをセッティングします。底面すのこを取り外してピコロカをセットする。うわ、めちゃめちゃぴったり。なんだこれ。ピコロカセットするためにこのサイズになってんのかっていうぐらいぴったりなんですけど、これはたまらないですね。しかもこのコードはこの通水パイプの中に通しちゃうことも可能です。通水パイプの上がオープンになってるのもとても都合がいいですね。ピコロカには付属のパイプをこんな感じで取り付けます。ピコロカをセットすると塗水の向きが壁面に沿うようになるので、これで水はぐるぐると回るはずです。実際に水を入れて試してみましょう。これでうまく水が回ってくれれば完璧ですね。スイッチオン。徐々に水が動き始めました。おお、回ってるんじゃないこれ。ピコロカは結構パワーありますよね。すごいすごい。回ってます。これだけぐるぐる回れば鉢底に溜まった汚れも鉢の中心部に集められそうですね。ただここでいくつか問題があります。今回は渦状の水流を作って鉢の中心に汚れを集めるのが目的です。なので鉢の中心部に水中ポンプがあるとダメなんですよね。ピコロカには小さいスポンジがついてて汚れがモーターに入るのを防いでくれるんですけど、その汚れが中心に集まってくるとピコロカがすぐ目詰まりしてしまいます。なので水中ポンプは中心じゃなくて壁面にある方が望ましいです。ここで一旦この渦巻きシステムの条件をまとめておきます。まず渦巻きを作って汚れを中央に集めるので真ん中に水中ポンプがあってはならない。そして渦巻きの水流を妨げるものがあってはならない。そして水中ポンプはメンテナンスしやすい位置に取り付けたい。この3つを満たす必要がありそうです。そこで今回はせっかくシンデレラフィットだったピコロカを諦めて通常通り底面すのこを使うことにします。まず底面部分の流れを確保するために底上げします。これは100均で買った鉢底ネットと猫よけマット、これを組み合わせたものを設置します。これで底上げは完了です。鉢などを設置しても底面部の水流は妨げられません。鉢底ネットなので魚の糞とか細かい汚れは下に落ちると思います。続いてこの上げ底の下に渦状の水流を作ります。ピコロカには延長するパイプと吸盤が付属しているので、このパイプを上げ底の下に回して壁面にピコロカを設置すれば上げ底の下に水流を作りつつフィルターはメンテナンスしやすくなります。鉢底ネットに穴を開けてここにパイプを通します。これでピコロカはメンテナンスがしやすくなって上げ底の下は渦巻きの水流を遮るものがなくなりました。今回は植物を植える予定なんですが、鉢の中に赤玉土を入れて植物を植える予定なので、魚の糞とかはそのまま鉢底ネットを通過してそこに落ちる予定です。実際に水と汚れを入れて効率よく汚れを排出できるか試してみましょう。
では前回同様、この中に汚れの代わりに餌を入れてみます。汚れを入れた後に水中ポンプを作動させて渦が発生してうまく真ん中に餌が集まるか、その後にじょうろで足し水をして汚れが効率的に排出されるかを見てみます。ドキドキするな。今回の動画で餌何本使ってんだろう。スイッチオン。あ、動いた動いた。水流はちゃんと起こってますね。ただ今回は上積みを回すのが目的じゃなくて、そこに沈んだ汚れが中央に集まるかを見たいので、汚れが沈んだ状態にします。ある程度落ち着いたので、じょうろで水を注いでみたいと思います。どうでしょう。何もかき混ぜない時よりは断然汚れが出てるんですけど、手作業でかき混ぜた時と同じぐらいの結果ですね。この上げ底を外してみると、残念ながらすのこのわずかな段差を乗り越えられなかった汚れたちが縁に溜まってますね。ちなみにすのこの中はというと、今ちょっと縁にあったのが落ちちゃったんですけど、すのこの中はそんなに溜まってなかったですね。じゃあ結局どうすればいいんだっていう話なんですが、結果的には上げ底とかはせずに、通常通りすのこと通水パイプをセットして、この水中ポンプにはこの L 字パイプを斜め45度下に向けて鉢の中間あたりに取り付けます。これでスイッチオン。こんな感じで鉢の底に沈んでいた汚れは5分足らずでここまで綺麗になりました。ソーラーポンプにつないだりしなくても、モバイルバッテリーとかで1日5分鉢の中に水流を生み出すことで、鉢に沈んだ汚れはほとんどすのこの中に落とすことができます。1日中水流があるとメダカも体力奪われてしまうと思うんですが、5分くらいなら問題ないんじゃないかなと思うんですけど、どうでしょう。ちなみに上げ底だったり中に鉢を入れた状態だと、この渦巻き状の水流が起きないので、ここまで汚れを取ることはできませんでした。あとは適当に雨が降ったりじょうろで水を足していくと、すのこに中に溜まっている汚れが鉢の外に出される、そんな流れですね。なかなか思ったようにはいかないですね。僕は今まで室内でメダカを飼育していたんですけど、せっかくこういう面白い鉢をいただいたので、今年はベランダで飼育をしてみようかと思います。屋外でメダカを飼育するとなると、鳥とかに食べられる心配がありますよね。このじょうろで綺麗メダカ鉢は、四角いタイプの20黒、40黒、そして円形タイプの丸30黒、丸30見影、四角と丸でそれぞれ専用の蓋が用意されています。それをつければ、鳥からの被害、もしくは猫とかの動物からのメダカ被害、ある程度防げるんじゃないかなと思います。今後これにソーラーパネル追加するかどうか悩みますね。Amazon で見てみたら3000円前後で売ってるので、それを使ってカスタマイズするのも面白そうです。というわけで今回の動画は以上です。これだっていうカスタマイズ方法ができなかったのでちょっと悔しいんですけど、もし楽しんでいただけたならチャンネル登録、グッドボタンよろしくお願いします。それではまた次の動画でお会いしましょう。ご視聴ありがとうございました。バイバイ。